まはい。おはようございます。今日は山梨県にある上野原市営麻酔場に来てます。旧名は秋山トングレ麻酔場というところらしいですね。山あいにあるとても綺麗な麻酔場、なんか隠れ家的な場所ですね。今日も麻酔と焚き火料理、クラフトビールで自然を満喫しますので、ぜひ動画最後までご視聴お願いします。もし動画が良ければグッドボタン、高評価、チャンネル登録お願いいたします。ここ最近行った中で一番朝からの反応がいい。いいサイズマジで。これでも十分。たくさん釣れて、今日多めに持って帰ろうと思ってキープしました。でサイズも良くて、目標魚も元気で勢いに乗って楽しめました。ではこれから焚き火料理していきます。
シエマス釣り場さんに乾杯。うめえ。酒は正直者ですよ。うまっ。外カリカリで中ふわふわ。美味しい。うまかった。
まっ。いやーマジさすがね、北海道産のじゃがいもうまいね。ごちそうさまでした。大体北海道産のじゃがいもがいい。確かにね。はい。